コーチェラボ2021年夏の新作コスメのご紹介です。4月2日にジルスチュアートよりルージュリップブロッサムペタルグロー全12色うち限定2色が発売となります。お値段は税込み各3080円です。クリアなキャップを採用しており、透明感の高い仕上がりを表現しています。それでは1色ずつレビューをしていきましょう。1つ目は01番ダリアキスです。ゴールドパールが配合されたウォータリーベージュで日常使いにぴったりです。グロッシースムースオイルが配合されていてスルスルと伸び、仕上がりがとてもみずみずしいです。2色目は02番ダイアンサスフラワー。ダイアンサスとは日本語でなでしこを意味します。シルバーパールが配合されたウォームベージュのお色です。3色目は03番ハイマロー。マローは日本語で銭葵の花を意味します。全12色の中で最も発色のいいメインカラーです。銭葵の花のように魅惑的なディープピンクのお色です。4色目は04番グローリーグラディオラス。グラディオラスとはあやめかの花を意味します。ゴールドパールが配合されたピンクレッドのお色です。肌につけてみると赤みの強いピンクであることがわかります。情熱的な気持ちを伝えたいときにぴったりのお色ではないでしょうか。5色目は05番メローブラックベリー。全12色の中で最も大人っぽく深みのあるブラウンレッドのお色です。メローという名前の通りあでやかな雰囲気を醸し出したいときにおすすめのお色です。6色目は06番インペーシャンス。フレッシュな印象を与えてくれるコーラルピンクのお色です。年齢問わず元気な印象を与えてくれ、肌なじみのいいピンクです。7色目は07番キュートハイビスカス。その名の通りハイビスカスが咲いたリゾート地を思わせるような元気いっぱいのピュアピンクです。8色目は08番スイートジーニア。ジーニアとは百日草を意味します。全12色の中で最もラブリーなピンク色です。甘く可愛い世界観を引き出したいときにおすすめのジューシーなピンクです。9色目は09番ウォータリーラベンダー。ブルーとシルバーパールが配合されたラベンダーカラーです。実際に肌に出してみるとラベンダーの紫色がしっかり発色するというよりかは七夕の夜空を思わせるようなキラキラ感を唇にプラスしてくれるお色です。10番ダズリングクレマチス。このカラーはこれ自体が強く発色するわけではなく、リップの重ね付けをしたり自分の唇の色を生かしてツヤ感をアップさせたりなどマルチな使い方を楽しみたいときにおすすめの一色です。ピンクパールが配合されていて華やかな印象を与えてくれます。最後に限定色2色のご紹介をいたします。1つ目は101番ピュアブルーデイズ。2つ目は102番プチシャリーベイビーです。ピュアブルーデイズはレッド、ブルー、グリーンパールという3種類のパールが配合されて最もきらめき感の美しいカラー。リップの重ね使いにもおすすめです。プチシャリーベイビーはチョコレートのようなこっくりしたダズリングブラウン。一色使いにもおすすめです。以上、ルージュリップブロッサムペタルグロー全12色のご紹介でした。夏にぴったりの一色を見つけてみてくださいね。
までご視聴ありがとうございました。